リーアトリエ生へようこそ。管理人のせいです。今回ご紹介するのは、芸能界を舞台にした漫画3選。キラキラしたイメージがある芸能界ですが、3作品ともそれぞれ違った描き方をされています。今回からアイコンを動かせるようにしてみましたが、ちょっとまだ慣れてないので、いろいろ使い方とか表情とか切り替えが下手だったらすいません。では早速1作目から。1作目にご紹介するのは推しの子です。これは芸能界って聞いた時点で予想されてた方もいるかもしれんけど、漫画家は横槍めんご先生、原作者は赤坂赤先生です。原作者の赤坂先生は、かぐや様は告らせたい、天才たちの恋愛頭脳戦の作者です。これも大ヒットした作品よね。かぐや様がまだ連載中の時に推しの子の連載を開始されたそうで、その活動量には脱帽です。赤坂先生はかぐや様を機に作画をする漫画家としての活動は終了しとって、今は漫画原作者として活動に専念されとるよね。原作者漫画家とはっきり分かれてるよっていうよりは、横槍先生と赤坂先生2人で作ってるみたいです。出版社は集英社で、週刊ヤングジャンプと、あとはアプリの少年ジャンププラスでも1週間遅れで配信しています。2020年から連載中で、今は11巻まで発売されとって、テレビアニメがね、2023年今年の4月から始まって、それでまた一躍大ヒットしたイメージですね。このアニメのオープニング曲である YOASOBI さんのアイドルも大ヒットしとるよね。まだ原作を読んだりアニメを見たりしてないって方も、曲は聞いたことあるって人も多いんじゃないかなと思います。このアイドルの MV とか歌詞がね、もうお話を知ってる人ならより一層感動できると思うから、ぜひ読んだり見たりしてからもう一度 MV を見てみてほしいです。リンクしてて泣けるくらいええから。元ハロープロの鈴木愛理さんが歌っているアイドルも YouTube に上がっとるんやけど、このバージョンも最高やったわ。概要欄にリンクを貼っておくので、ぜひそちらも見てみてほしいです。まず歌が上手すぎるし、アイドルとしての表情管理も完璧やし、表現力もあるし、これこそ最強のアイドル様って感じました。前置きが長くなりましたが、推しの子がどんなお話かについてお伝えするなって言っても、なんか何を言ってもネタバレになってしまうからちょっと難しいんやけど、主人公は宮崎県の高千穂で産婦人科医として働く五郎っていうお医者さん。彼は昔自分が担当してた女の子が推していた愛ってアイドルを推しとるに、そんな五郎と愛がある最悪な出会いを果たすというところから物語は始まります。出会いとかこの後の展開とか何を言っても楽しみ半減やろから、とりあえず読んでください。もしくはアニメの1話かな、90分もあるんやけど、これが原作の丸々1巻分に相当する。 Amazon プライムビデオとか動画配信サイトにもあるから、アニメから入ってもええかも。私も美容師さんにおすすめしてもらってアニメから見始めたい。で、1話ですっかり引き込まれて、2話を見る前に前回まとめ買いしてましたね。流行ってるものってちょっと敬遠するというか、距離置いとこうかなってとこがあるんやけど、自分の好みに合うとは限らんと思うけど、本作はすっかり私はハマってしまったので、ぜひ同じような人がいたら読んでみてほしいです。本作は現代令和の芸能界っていうのをしっかり描いてる作品やなっていう印象を受けますね。恋愛リアリティショーとか YouTube 動画配信で知名度を上げていくアイドル、漫画原作の 2.5 次元舞台など、昔の漫画にはなかった要素が盛りだくさんです。現実世界に推しがいるっていう方は、自分の推しがどういうことを考えてどういう活動を裏でしとるかっていうのが疑似体験できるから、それも縁やないかなと思うよね。推しを持つ人が増えてる現代で流行るのも納得の作品やなと思います。あと本作は一つのある謎が作品全体通してあるよ。原作の1巻アニメの1話の衝撃から比べたら、その後の展開ってちょっとゆっくりかなみたいに感じられるかもしれないけど、この謎がずっとあるから、いろんなエピソードに派生していっても作品の流れは失わずに済んでて、吸引力がある作品やなと思います。今大人気の推しの子、まだ読んでないよって方はぜひ読んでほしいし、あとアニメしか見てないよって方も、原作もだいぶ謎の核心に11巻で迫ってきてるので、ぜひ原作の購入も検討していただけたらと思います。では2作目はこちら、スキップビート中村芳樹先生の作品です。出版社は白泉社で、花と夢で2002年から掲載されています。
巻数は今49巻で、次巻がついに50巻の大台やね。映像化としてはテレビアニメが25話してたりとか、あとは台湾でテレビドラマ化してて、これも見たけど、やっぱその49巻分というかだいぶ省略されてるし、話も変わってるんやけど、まあ漫画とは別の作品として見たら面白いかなと思います。深村先生の作品はね、東京クレイジーパラダイスっていう前の作品も好きで読んでました。本作スキップビートはこのクレパラを上回る先生の代表作となっています。絵がね、中村先生の絵やなーってすぐわかるほど特徴的やから、もしかしたら表紙の絵だけ見て読んでない、ちょっと読みづらいなって思ってる方もおるかもしれんけど、それはもったいないので、話自体とっても面白いから手を伸ばしてみてほしいです。主人公は京子ちゃんっていう16歳の女の子。16歳なんやけど、高校にも行かずずっとアルバイトをしとるんよね。なんでかっていうと、幼馴染でロックミュージシャンのフワショーって男と同居しとって、彼との生活費を一人で賄っているから、まあ夢を追いかける幼馴染を支えてるけなげな子なのねって思うやん。実際京子ちゃんはけなげなんやけど、この幼馴染のフワってやつがひどくて、すでに人気ミュージシャンとなってて稼ぎもあるのに、自分でご飯作ったりとかがめんどくさいから京子にさせてただけなんや。家政婦代わりに連れてきて、自分は美人マネージャーとイチャイチャしてるっていうクソ男でした。そのことを知り、捨てられてしまった京子は不安に復讐すべく芸能界入りをし、有名になって、まあ、彼を見下してやろうっていうか、そういう復讐を目指すお話です。後に出てくる京子の事務所の先輩鶴賀蓮っていう人気俳優も第二の主人公って言っていいくらい魅力的だし、まあ、過去にもいろいろあったキャラクターで、京子との関係にも注目です。京子は復讐のために芸能界入りをしたんやけど、次第に芝居ってものに魅了されていくんよね。49巻の中でいろんな作品の登場人物を演じることになるんやけど、スキップビートっていう一つの作品のはずなのに何作も漫画を読んでるような気分になってお得です。京子ちゃんのメルヘンなちょっとぶっ飛んでる思考っていうのも読んでて面白いので、ぜひお休みの日にでも一気読みしてみてください。最後3作目はこちら、子供のおもちゃ、小原美穂先生の作品です。リボンで1994年から1998年に連載されとって全10巻です。テレビアニメがね全102話ってすごい量があるんやけど、番外編として水の館っていう漫画とディープクリアっていう漫画が1冊ずつありますね。本作が一番古い作品やね。原作が10巻だけどアニメが102話もあるから、原作とちょっと違うとこもあるけど、作品の雰囲気を知りたいよって方はアニメを見てから漫画を読んでもいいかなと思います。アニメは子供向け、漫画はちょっとダークな部分もあって大人向けな印象です。私も小学生の頃かな、母がセイが好きそうなアニメあったよって DVD を借りてきてくれたのが最初でした。時代を感じるな。当時は動画配信サイトなんてなかったからね、放送が終わってアニメを見たかったらレンタルビデオ屋で借りてくるしかなかったんよ、スタヤとか。主人公のさなちゃんは小学6年生のとっても元気な女の子なんよね。こういう元気な女の子が好きだったので、まさに自分の好みドンピシャーでしたね。そう考えると子供の時から好みって変わってないかもな。さなちゃんは劇団小回り、あの劇団ひまわりのパロディやけど、劇団小回りに所属している子役なんよね。ドラマにも映画にも出てるし、バラエティ番組にもレギュラー出演しとる売れっ子なんやけど、彼女が在籍してる小学校のクラスに問題がありました。葉山明人っていう男子生徒を中心に男子が暴れ回って学級崩壊しとったよね。先生いびりとかいじめとかもめちゃくちゃです。これをなんとかしようとして、カナは葉山に対抗しようとするんやけど、次第に葉山の家庭の事情を知ってっていうのがあらすじですね。ギャグシーンも多くて、特にアニメとかだと笑えるんやけど、使ってる題材は重たいものが多いですね。子役であるさなちゃんが主人公だから芸能界漫画に分類したけど、芸能界が中心っていうよりは芸能界っていう特殊な世界にいるさなちゃんと、一般的な小学校中学校生活を送る友人たちとのすれ違いだったりとか、登場人物たちとの心情に重きを置いている作品かなと思います。登場人物たちとの関係とか心情が繊細に描かれている本作は10巻とは覚えないほど、一つの作品を読
み切ったなっていう充実感を得られる作品です。絵柄はね、ザ・リボンなんやけど、普段少女漫画を読まないって方にもぜひ手に取ってみてほしい作品ですね。ただなんか女の子と男の子が恋愛してイチャイチャしてみたいな、そういうテンプレートの作品では全然ないから、少女漫画読んだけど合わんかったわっていう方にもこれならもしかしたら合うかもしれんなと思います。ちなみに番外編としてあげた水の館っていうのは、さなちゃんが出演した映画を一冊の漫画として書き上げた作品。こういうお芝居が出てくる漫画って主人公が出演している作品を全編見たいって思うことも多いやん、私は思うやけど、そのファンの願いを叶えてくれたものですね。ファンが読みたいものをよくご存知よな。もう一個のディープクリアってやつは、小花先生の別作品にハニービターっていう漫画があるんやけど、これとコドチャが、コドチャっていうのは子供のおもちゃの略称でみんなコドチャコドチャって言ってたんやけど、コドチャがコラボした作品です。大人になったサナちゃんが登場するから、これも漫画の完結したその後を知りたいっていうファンにはたまらん作品でしたね。はい、以上が芸能界を舞台にした漫画参戦でした。やはり芸能界って遠い存在やし、映画とかドラマで見る俳優さんとかアイドルとか歌手とか、ちょっと表面だけを私たちはいつも見とると思うんやけど、こういう漫画作品になると、そういう表面だけ見えてる人たちがどういうことを思ってるとか、そういうことが知ることができるから、そこら辺が、まあ、一般的な恋愛だけの漫画とかよりはより楽しいかなと思います。この動画が良かったなって思う方はぜひグッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。この他にも Vlog、IT、音楽、無印のチャンネルもございますので、そちらもよかったらぜひお願いいたします。では、最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。